역대 최고라 불리는 레전드 성녀, 모든 소망을 들어주는 완벽한 그녀였지만 君との婚約の破棄が正式に決まった 어째 약혼을 파기당해 딴 나라로 추방됐다. 이젠 하다하다 성녀 추방물까지 나오는 거야? 정말 완벽한 그녀였지만 딱 하나 결점이 있었다면 笑顔です 어릴 때부터 웃는 법을 몰랐던 여주. 그 때문에 여동생과 비교당하며 사랑을 받지 못했고 미친 듯이 노력해서 완벽한 성녀가 되었죠. 16歳で聖女に認定されてから歴代最高との評価を受け19歳となった今国王に認められジルトニア王国第二王子ユリウス殿下との婚約が決まる 언뜻 보면 완벽해 보이는 엘리트 코스였지만 あなた本当にグズね。いい加減ミアを見習いなさい。はい。できるからと人の仕事を奪うだけ。自分は有能だと言わんばかりの傲慢な態度。あんな素晴らしいお手本がそばにいてなぜ未だに愛想の一つも覚えられないのかしら。 역대 최고의 성녀가 됐지만 여전히 사랑받지 못하는 여주였죠. 어머니의 호통에 살자 말해온 그녀였지만 おかえりなさい。 자신을 너무너무 좋아해주는 상냥한 여동생, 그녀를 위해 선물을 주는데 これ姉さんが買ったの？嬉しい。一生大切にするね。かわいい。 여동생의 미소가 있다면 그 어떤 공경도 이겨낼 수 있었죠. 하지만 갑작스러운 약혼자 율리우스 왕자의 호출. 君との婚約の破棄が正式に決まった それはどういうことですか、殿下。僕はミアと結婚することにした はい。完璧すぎると人間味っていうか可愛げがないよな聖女なんて祈ってりゃいいんだから能力なんて関係ないしその点君の妹のミアはいい可憐で愛嬌があり守ってあげたくなる花があるミアはその話を聞いているのでしょうか。いやまだだだが先日のパーティーで彼女は僕に好意を持っていると確信したそれに正式に決まったと言ったでしょ。お父様、お母様。 이때다 싶어 여주를 팔아먹은 부모님. 여동생을 왕비로 세우기 위해 여주를 내쳤고 이웃나라에 팔아넘기는 개또라이 짓을 보여줍니다. それはどういうことですか。あそこは一人だけいた聖女が急死したらしくてな気の毒に思って打診したのさうちの歴代最高と名高い聖女様をいりませんかってな 그 완벽한 성녀를 준다니 막대한 비용을 지불한 그들이었고 비용신 마냥 좋다고 팔아넘긴 것이었죠. まさかあれほどのネオフィリアなんかにつけていただけるなんて今初めてお前が可愛く見えるから不思議だこれで我が家も上流階級の仲間入り。なんて親孝行なのかしら。私たちの教育の賜物ですがあなたも少しは頑張りましたね。ずっとただあなたたちに認めてほしくて頑張ってきました。私もあなたたちの娘ではないのですか。 그렇게 멘탈 나간 채 이웃나라로 팔려간 여주였습니다. パルナコルタ、どんな国なんだろう。わざわざ高いお金を出して私を買うぐらいだから金額に見合うだけの働きを要求されるのでは。奴隷のような扱いを覚悟しなくては。 그렇게 마음을 닫은 채 살아가려는 그녀였지만 聖女フィリア様ご到着 개쌉 존자리 반겨주는 성대한 환영식. 이거 똥 차가고 벤츠 왔죠. 遠路はるばるようこそお越しくださいました本当にあなたをお待ちしていました 걱정이 무색할 정도의 압도적 환영. 거기다 우리의 벤츠남까지. 근데 저 벤츠남의 정체는 뭐야? 그의 이름은 오스발트. 이 나라의 제2왕자였죠. この方が第二王子。まずはすまなかった聖女殿を金で買うなんてあなたの尊厳を傷つけたと思う 갑작스러운 성녀의 죽음에 여유가 없었던 파르나코르타 왕국. 실례일 걸 알면서도 여주를 샀던 것이었죠. 都合のいい言い方しかできないがいつかこの国を愛してもらえるように努力するフィリア殿がここに来てくれた心意気に応えられるように 아, 드디어 정상적인 나라에 왔죠. 그들의 기대에 보답하고 싶었던 여주. 이 나라에 대해 빠르게 조사했고 마물 문제가 심각하다는 사실을 깨달았죠. 따라서 아침 일찍 결계를 치러 나서는데 というかどうしてお二人まで。 여주를 서포트하기 위해 따라온 사용인들. 이전 나라와 다르게 배려 깊은 그들이었죠. 初日とはいえ気合が入っておりますなえ、
私は毎日こんな感じなのですが。 毎日 이전 나라에서도 매일 새벽에 일어나 결계를 쳤던 여주. 역대 최고의 성녀답게 미친 결계 능력을 보여줍니다. いやまだ30分しか経ってませんが。はい、あと7本。移動時間も考えればお昼過ぎまでかかるでしょうか。1日1本作れれば同じなのでは。ええ、光の柱を30分でなど聞いたことがない。 그 레전드 성녀를 보내버린 개병신 이전 왕국. 大変です殿下。国内各所で急に魔物が増え始め、討伐が追いつきません。定期的に出してた討伐部隊は何してたんだ。それがそもそも言ってすらいなかったと。はあ、どうせフィリア様がやってくれるからと。バカどもが。せっかくあいつを追い出して生成したというのに。 그 탓에 뒤치다거리하느라 개고생하는 미아였죠. フィリア姉さんはいつでも完璧だった。聖女の力量もおよそその年齢では用いないような知識量も真面目で優しいところも心の底から尊敬していた。 그런 존경하는 언니의 뒤를 쫓고 있었던 미아. 하지만 하루아침에 언니가 없어졌죠. シルバージャッジメント。その背中が消えてしまったらどうしたらいいの？お父様、どうして姉さんがバルナコルタに行かなくてはならなかったのですか？聖女が必要ならまず婚約者のいない私に話が来るはずですよね。フィリアは自ら隣国に行くことを決めたのだよ。聖女として完璧な姉さんが相談や引き継ぎもなしに去るなんてありえない。それがなかったってことはよほど急な話だったか、何もかも許されなかったか。そんなひどいことをしたのは誰なのかしらね。私から姉さんを奪うなんて許さないんだから。 물론 정말 다행히도 추방당해 행복한 생활을 하고 있는 여주. 활발한 사형인들과 즐겁게 일을 진행했고 오후가 되자 すまない、待たせたな。とんでもございません。 오스발트와 마을안내를 빙자한 데이트까지 합니다. 実はここ数ヶ月魔物の被害で町の外に出るのもままならない状態だったんだ。それがフィリア殿のおかげで一気に改善した。町に活気が戻ってみんな嬉しそうだ。俺もとても嬉しい。あなたのおかげだ。本当にありがとう。感謝された。仕事をしただけなのに、なんだろうこの胸のざわつき。 거기다 성년님에게 감사를 표시하는 아이까지. 이전 나라에서 아이에게 깊이 당한 것과는 전혀 달랐죠. バルナコルタに来てくれてありがとう。ジェルトニアからわざわざちゃんとご飯食べてる？今日は俺が先約なんだ。 그렇게 오스발트와 카페에 왔는데 과로하는 여주에게 휴식을 제안하는 건 물론 あなたについて教えてくれ。好きなもの嫌いなもの興味があること何でもいい。聖女としてではなくフィリア・アデナウはあなたのことが知りたい。 물론 평생을 성녀로 살았던 여주. 자기 자신을 둘러본 적이 없었죠. ならこれから少しずつ探していこう。そうだ、この後行きたい場所はあるか？どこへなりとも連れて行くぞ。 하지만 여주가 가고 싶은 곳은 도서관. 最近バルナコルタで出現している魔物の数ですが、立地と聖女不在だけでは説明できないレベルなのです。私の推測が正しければ魔界が地上に近づいています。フィリア様、これ全然デートじゃないですよ。 어쨌든 여주가 말한 현상은 옛날에 일어났던 대재앙. 전설의 성녀가 마왕을 봉인했던 일이었죠. 여주의 한마디에 긴급회의가 열렸으니 私の憶測で対策会議が開かれてしまった。その上意見の具申を求められることになるなんて。女が出しゃばるな、恥ずかしい。 하지만 그 엉뚱한 이야기를 그대로 믿어주는 오스발트. 責任は全て俺が取る。俺はフィリア殿に全幅の信頼を寄せている。それだけのことを彼女は示してくれた。ならば俺たちもそれに応えるのが礼儀だ。 진짜 이거 추방당해 살맛나죠. 그들의 신뢰에 부답을 해줘야 하는 여주. 여주가 제안한 최고의 방법은 大破邪魔法陣をこの国全体に展開させるのです。
다이하자마 호진? 대정하마 없이는 고대 술식, 보통 성녀라면 엄두도 못 낼 전설의 술식이었죠. 여주가 있는 이곳에서는 문제가 될 일이 없었지만 どうした浮かない顔をして。故郷の妹のことを考えていまして。宮殿の？はい。彼女は優秀な聖女ですが、古代術式の知識はありませんので、大破邪魔法陣を作ることができないのです。だから心配か？申し訳ありません、殿下。私はもうパルナコルタの聖女ですのに。謝る必要なんてないさ。妹を心配しない姉がどこにいる？遠慮はいらない。助けてやるといい。 그 덕분에 미아에게 편지를 쓰는 여주였죠. 한편 그 시간 미아는 ミア・アデナウア、僕の妻になってくれないか？何言ってるのこの人。姉さんを失ってすぐ別の女性にプロポーズするなんて。しかもその妹に。普通に気持ち悪い。まさかフィリアが殿下に嫁げば王室と恋になれますわ。ようやく我が家の役に立ってくれたというわけだ。姉さんがいなくなっても二人が平気な顔をしていたのはこのことを知っていたから。 당장이라도 목을 비틀어버리고 싶었지만 少しだけ考えさせてください。姉が隣国に行って間もないのに結婚なんてとても。 왕자의 회유에 정보를 끌어내기로 결정합니다. 駆け引きは得意じゃないけど姉さんのためなら何だってやってみせる。 그날부터 진심으로 조사하는 미아. 어째 새로운 저택의 설계도와 늘어만 가는 어머니의 보물상자, 부모님의 수상함에 눈치챘을 즈음 アデナウア公爵もうまくやったものだな。厄介払いをして大金を巻き上げた挙句公爵にしてもらうとは。ユリウス殿下とアデナウア公爵は大喜びでフィリア様を売り飛ばす計画を立てたそうじゃないか。可愛げのない聖女様だったが、まさか婚約者と両親にも嫌われるとは気の毒に。何を言ってるの？国王陛下が病で伏せっておられる隙にやってくれたものだ。公爵はこれで多額の報奨金を手に入れたんだろう。その金で新しい屋敷を買うそうだ。あやかりたいね。全てがつながった。あの人たちは姉さんを売って信じていたかった。私の両親はいい人間だと。姉さんへの態度に疑問を持つことはあった。だけど私は本当のことを知るのが怖くて盲目のままでいた。姉さんはずっとこんな冷たい世界にいたの。ごめんなさい、ごめんなさい、フィリア姉さん。 인내심이 거의 한계에 도달한 그녀였고 당장이라도 모든 걸 멸해버리고 싶었지만 今回のお話お受けいたします。そうか。この男と婚約しよう。有頂天にさせて泳がせて、そして一番いいところで裏切ってあげる。だって姉さんを裏切った報いを受けてもらわなきゃ許せないものね。ジルトニアの森に魔物が増え犠牲者が出ています。どうかフィリア姉さん助言をください。ユリウス殿下に訴えても無駄。あいつはこの国のことなんてこれっぽっちも考えてやしない。考えていたら姉さんを売ったりなんか。 눈물을 참아가며 여주에게 편지를 쓰는 미아였죠. ねえ姉さん、不自由な思いはしていない？そこに姉さんの味方はいる？ 하지만 여동생의 걱정이 무색하게 최고의 대우를 받는 여주. 대정아업지를 펼치며 왕국 최고의 영웅으로 추앙받고 있었죠. 하지만 여동생 생각에 기뻐할 겨를이 없었으니 すみません、妹のことを思い出して手紙を出してからまだ返事が来ていないなと。使いの者がサボっていないか確認いたしましょう。 다행히 미아가 쓴 편지는 무사히 도착했고 내용을 보자마자 뭔가 이상함을 눈치챘죠. フィリア様が送った手紙が届いてないですと？はい、ミアは私から頼りがないのでこちらから手紙を書いたと。しかしパルナコルタ王室の使者がアデナウアーの屋敷に確かに届けたとの報告を受けています。 이거 딱 봐도 부모님이 처분했죠. 그 모습을 딱하게 본 집사. 편지를 전달하기 위한 스페셜리스트를 소환합니다. 彼女はヒマリ。私たちと同じく王室から直接フィリア様の護衛を命じられた者の一人です。なんとひまりさんは忍者なんですよ。忍者？
ではひまりさん、妹のミヤに手紙を渡してもらえますか。もしうまく立ち回れそうでしたら、どうか妹を守ってあげてください。もしものことがあった時、あの子を連れて逃げてください。御意。必ずやご期待に添えましょう。 한편 혼자 무쌍을 찍고 있는 미아. 병사들이 도망칠 때 혼자 마모를 상대하는 그녀였죠. これじゃあどっちが護衛なのかわからない。ミヤ様、大丈夫ですか？魔物も一段落したようですし、こちらをお使いください。こんなに気の利く子がいたなんて。あ、この筆跡。 그러자 언니가 보낸 인물임을 깨달은 미아. 언니가 잘 지내고 있다는 생각에 안심이 되었죠. 今晩私の部屋の鍵を開けておくので、もう少しお話できませんか。この手紙のことも。御意。それでは後ほど。よし。 따라서 그날 밤 찾아왔는데 まさか天井裏から来られるとは思いませんでした。門兵の目がありましたゆえ、やむを得ずお許しください。なるほど。 어쨌든 언니의 소식을 들으며 안심하는 미아였고, 미친 왕자 때문에 고생하고 있는 미아에게 逃げられますか？あなた一人を連れてパルナコルタに向かうのはたやすいこと。フィリア様もあなたの身を案じておられます。今のうちに安全なところへ。さあ参りましょう。この手を取れば姉さんに会える。私がこの国にとどまる理由、それは何？姉さんを迫害して追い出したこの国に。 과연 성녀자매 이야기는 어떻게 될까요? 지금까지 완벽해서 귀여운 구석이 없다고 파혼당한 성녀는 이웃나라에 팔린다였습니다.